夏だから。中村 TV の中村です。昨日、ブレイキングダウン6の、まあ、試合を終えてね、1日ちょっと経って、動画撮ってるんですけど、なんかさ、もうすでにこう言葉上げてる人たちとか見させてもらったんだけど、ちょっとねちらっと、まあね、本当の気持ちでのそうなんだけど、なんかその謝罪動画みたいになってる、まあ負ければそうか、そういう感じになったりとかするんですけど、そういうのが多いのを、なんかそういうの見て、なんかそういう感じの雰囲気がすごくあるから、ちょっと僕は雰囲気そういうのあんまりしたくなくて、なるべくね、ほらもう試合さえ終わればハートフルな中村ですから、ハートフルな感じでちょっとお話ししたいと思ってるんですけど、ちょっとね、謝罪会見みたいな感じで嫌なんで、はい。で、まあとりあえず、あ、そうか、その前にちょっとあれだな、ちょっと簡単にね、あの僕、先日ね、ファーストシングルのずっと夏だからっていうね、てんてんてんっていう、あの新しい、僕の新曲が出まして、で iTunes ストアですとかね、で、まあ、あと Amazon ミュージックだとか、LINE ミュージックだとか、YouTube ミュージックだとか、あとはその Spotify ですとか、あともちろん TikTok なんかに僕の曲がいよいよ使われるようになって、流れるようになってね、配信されるようになってですね、それがね、なんとオリコンチャート2位まで行きまして、あの 最高に伸びた時が、そういう感じで聴いていただいてありがとうございます。僕自身も結構気に入ってる曲なんで、よかったら、街角のスナックなんかでね、そんな曲が聴けるようになったらありがたいなと思っている。ちょっと昭和の匂いを醸し出したね、チェッカーズさんとか、横浜銀杯っぽいなとか、あとそうですね、ラッツ&スターとか、そういうような声もいただいたり、まあ、そういう感じでね、いろんなお褒めの言葉をいただきながら歌わせていただいてますが、まあ、なんと中村歌手ではありませんので、まあ、その辺は気楽な感じでやらせてもらってます。で、なんとね、2曲目もね、もう近々出るんで、11月の中、あ、もう出るんでとか、昨日のそうだ、ブレイキングダウンでもう入場曲でその2曲目を披露させていただいて、で、ミュージック MV ね、ミュージックビデオが、また11月の半ばぐらいを目安に出そうと思ってます。はい、まあ、その辺もよかったら聞いていただきたいし、まあ、TikTok とかね、そういうので戻っていただけたらなと思ってます。はい、でそれを置いてね、で、まあ、とりあえず昨日の試合の話にまた戻らせてもらうんですけど、まあ、無事に、まあね、赤い服を今日いつもの中村の清掃させてもらってますけど、無事に勝つことができました。ありがとうございます。1000万払わなくてよかったね、助かりましたよ、それはよかった、で、まあ、そのかけたね1000万、まあ、その前に無制限っていうルールでだったらやるって言ってくれた優吾さんのね、その言葉に準じて試合も無制限でやらせていただいて、まあ、幸いね、本当2ラウンドで、まあ、仕留めるというかね、 KO することができて、まあ、終えることができたんですけど、なんだろうな、特にやっぱ作戦とかね、みんなどういう気持ちでやってたんだろうっていうのも多分聞きたい人もいると思うから、まあこの機会に話すけど、なんだろうな、正直優吾さんの情報がなさすぎて、そう、わかんないんですよね、わかんなかったから、まあなんか強いのかな、でも強そうだなとかっていうと、なんか噂で経験があったり、プロだとかライセンスを持ってるとか、大会も出てるとか、まあいろんな噂で何勝何敗だとか、そういうのもあったり聞いたりして、なんか、まあでもそんな情報俺聞いても別に分かんないから、結局分かんないじゃないですか、だってやってみなきゃ。で、格闘技って面白いもんで、やっぱ向き合って初めてこう感じるものがやっぱあるんですよ。そこがライオンに見えるのか、ウサギちゃんに見えるのか、そういうのが僕にとっての格闘技の楽しさだと思ってるから、その印象だとか、これとこれがどんぐらいの比率だとか、ほらね、飯田さんと慶之助さんのね試合もそうだし、まあね、僕もほら YouTube でも言ってたけど、そういう話したんですよ。これもそうだけど、もう強いやつが勝つんじゃなくて、勝ったやつが強いわけだからっていうのが格闘技だし、これはビジネスでもう何でもそうなんですよ。もう勝ったやつが最後強いんだから、
そこをただ見せればいいなっていう精神状態だったっていうのが本当のところで、まあ、緊張もじゃあしたのかっていう声もあったんだけど、緊張はね本当全くゼロです、はっきり言わせていただいて、うん、緊張はしなかった、むしろ落ち着きすぎてるぐらい落ち着いてましたよ、うん、リラックスしすぎててマネージャーにとかに周りの人に怒られたぐらいの勢いで、そうなんですよね、なんかお散歩とかしながら気楽に時間を過ごしてたりとか、そんな感じだったんですよね。でやっぱいざ始まって、そこで僕の、まあ、ライオンのスイッチっていうのが入るようになってるから、僕の体が、まあ、そっからちょっとね、いつもの雰囲気とは違う形でね、笑顔なんてもう一切出さなかったし、その数分間に関しては一気に僕の中のね、あの番仲間を出させていただいて、終わったら、まあ、思わずそうですね、ハートフル、いやハートフルじゃねえな、センチメンタル中村が出てきちゃって、そうなんですよ、あの試合が終わったら なんとね僕ね、な20何年ぶりも30年ぐらいかな、泣いたことなかったのに思わず泣いてしまいましたよ、うん、泣いてしまったというかね、涙って勝手に出るんだなっていうのに気づいて、泣かないからわからないんだよね普段ね、うん、なんかそう、何なんだろうな、急に解放されちゃったのかな、なんか気持ちが、で自分ではそこまでそういうなんか背負ってるっていう感覚は全くなかったんだけど、なんかね、思わずマイクがこう下に向けて、いやーこれなんか出てきたぞと思って、あおかしいの、なんだろうなんだろうって考えてる時間がちょっとあったんだけど、でもね、あこれ泣くんだなこれ俺と思って、でもダメだと思ったらもうバーってなっちゃったら、もう出たら出たで久しぶりなもんだから止まらないこと、あれ終わって外出てさ、違うとこ戻ってもなんか涙垂れてて、ゆうごさんともその後お会いしたんだけど、その時も涙がまだ出てて、そうなんだよな、そういう感じなんでしょうね。でもあのぐらい泣くとまたそれは泣いたでちょっと気持ちいいね、なんかね、なんかそういう経験を久しぶりに味わわさせていただきましたし、なんかやっぱその背負ってるっていうことだから、本当に言うとでも勝ったか負けたかなんて本当どっちでもいいし、まあその強さを証明するっていう意味ではさっき言った話と一緒なんだけど、勝ち負けは正直どっち、その瞬間はもう全く忘れてて、どっちでもいいというか、戦いながらなんか自分の背負ってるものをいろいろ思い出しながら戦った部分もちょっとあって、でそうだな、終わっていざ話そうとしたら、もう今まで最近起きてたことはなんか急になんかね、走馬灯のように思い出し始めちゃってこういうことやっぱあるんだね。そしたらね、もう涙が出ちゃいましたよ、ちょっと恥ずかしながら、いいおっさんが泣いちゃってさ、どうなんだろうねこういうのもね、まあでもいいとするか、いいと言ってくれたから、みんなその後さ、うわ恥ずかしいと思いながら泣いてたんだけど、正直言うとね。でもまあそんな感じでね、試合も終えて、でそうだな、当たってる時の感触っていうのはちょっと結構あって、僕の中のパンチは、まあそう、多分僕蹴りっていうイメージがね、喧嘩バトルロイヤルで結構持たれてる方多いんだけど、実は結構パンチ得意でして、はい、そうなんですよね。もしくはパンチの方がパワーあるんじゃないかって自分で思ってる部分もあったりとか、その辺を今回ね、まあその強さ、まあ、最近ほら喋るだけじゃねえか中村って言われちゃう感じがあったから、まあ、喋りだけで実はねえんだぞってとこを見せようかなっていうのは本当、あそこは思ったな。それは作戦というよりは、まあ悪いけど俺喋るだけじゃねえからっていう気持ちは本当にありました。そこをお前ら見てるやつら、そこら辺で見てるやつらなんて思って、よく見とけよなんて思いながらやってました。はい、それは本音ですね。はい、それは思ったな。で、ね、まあ、いざまたその試合が終えて、まあ、ゆうごさんともね、これで一応代表でね、代表威信をかけたね、戦い。ヤフーニュースもめっちゃ出てるよ。なんかヤフー、すごいね。バンナカマのやつめっちゃ出てたね。ちょっとびっくりした。マネージャーからいろんな記事送られてきたけど、こんなにいっぱいヤフーニュースになってるんだねっていうのはちょっと驚いたんだけど。そう。で、まあそんなんでさ、一応こう話をさ、遡って進めていくと、まあ戦いを終えて、まあ優吾さんとはこれで勝負は男同士だから、終わればもう仲良しだし、別にそんなところにあれはないし、そうだね、どちらかというと逆にその怪我とか、ちょっとね、ちょっと腫れてる感じがあったんで、目の眼窩底骨折だとか鼻が折れてるとか、そういうことがないといいななんてちょっと僕は願ってます。はい、特
こはちょっと思いますね、はい、正直。で、あとそうだな、うん、あ、そうか、1000万円をかけたっていうのがあって、もちろんね、かけてやってる以上はやっぱりありませんでしたよなんて言ったらやっぱ俺怒っちゃうから、そんな話だったら、まあ、きっちりそこはね、あの方やっぱ男だから、そこはもうね、あれかな、ブレイキングダウンの経費から出すのかな、もちろん自分のポケットマネーからちゃんと出すんでしょうけど、ね、そういうの、それだったら俺あれだな、俺ポケットマネーで用意してってるからね、そこなんかね、そこはちょっとやっぱどういう感じで出るのか、僕ちょっとそこへんも聞きたいな、正直、うん、そこはちゃんと出してもらいたいし、でもちろんその使い方っていうものに関してもちゃんと双方にとってメリットがあるようなやり方にしてもらわないと、かけてる意味はやっぱないから、そこはちゃんと、そうですね、あの早速明日ね、実は僕明日だったっけな、そうそう、ラジオにちょっと出演させていただく予定でいて、そこであの取り決めをしようっていう話になってて、まあ、ちゃんとした公開した形でね、うん、ただね、やっぱ僕その日が経つにつれて思ってたことが、その内容がなかなかはっきり決まらない部分があったんだけど、まあ試合を終えてっていうことによって、まあ、まさかその後出しじゃんけんみたいに、ね、いろんな意味で都合がいいような内容の1000万の使い方なんていうのにされたりとか、出どころにしてもそうだし、ちょっと曖昧な感じにはしないでいただきたいなと思ってて、ね、結局後出しだから、まあ、自分がいい方に考えることもできちゃうだろうけど、でもそこは僕がちゃんと立ち会ってね、話をちゃんとして、お互いにとって一番いい形の方法をちゃんと探っていただけると思ってるんで、まあ、そこはちょっと期待して、行こうかなと思ってます。はい、まあね、自分がその賞金をいただくわけではないから、だけどやっぱり、まあ、もちろん皆さんに還元できるっていう、最大限還元できる中で、まあ、自分自身のやってることに対してもメリットはやっぱあるべきなのは、やっぱりかけるってことだから、はい、だからそこはね、あのいい意味でやらせてもらえたらなと思ってます。はい、多分皆さんもそこはきっと注目の要素の一つだろうし、世間の方はそこも見てくれてるだろうから、まあ、その辺も期待して、おります。はい、で、あと、そうか、あ、そうそう、勝ったらって、負けたらね、坊主もしようと思ったり、もちろん1000万も払わなきゃなっていうのはやっぱ本当にちょっと頭よぎってたし、うん、それはやっぱ嫌だなっていうのは思ってたけど、うん、それはもう男だからね、なんかかけるときに負けるなんてことを考えたときやっぱ嫌だなってよぎるじゃないですか。それはもう当然なことだろうし、で、勝ったらね、僕はあの記者会見とか煽りでも言わせてもらってるんですけど、そのまあね、審査員席なんていうのに次回呼んでいただけたらななんていうふうに思っていて、うん、まあ理屈は一緒ですよね。まあ、ひな壇とし、まあ、審査員席ってのはやっぱりその MC 的に進めていく要素も必要だろうし、まあ、そういう部分も大事なんですけど、ただね、今回のそのオーディションで見てもらっても分かる通り、まあ、しゃべりに関しては、うん、結構自信があるし、そこの辺をこういい方向にこうまとめれる自信っていうのもあったりして、そういう要素っていうのはブレイキングダウンにとってもメリットがあるだろうし、そういうのでちょっと、まあね、そこはいい方向に皆さんのね、皆さんの声がっていうことをなんか言ってたから、まあ、声がっていうのは、ではまあそういうコメントを皆さんがするってことかな、わかんないけど、メッセージをブレイキングダウンに送っていただけるのか、ちょっともしくはコメントとかを YouTube でさらっと見て、あ、そういう声があるんだなっていうのを撮っていただくのかわからないんですけど、まあ、その辺も含めてね、まあ、ご検討いただけたらなと思っています。はい。うん。そんな感じかな、僕の方からは。そうですね。あとは、その、次戦のこととか。まあ、もうすぐね、なんかもうオーディションというか、オーディションに向けて、ブレイキングダウン7ってことか。7ですね。6.5 ってのは多分ちょっと僕考えてないんですけど、特に。はい。7っていうので、12月?ん?で、試合は1月になるのかな、もうな。1月、2月とかになるんでしょうけど、その、またオーディションもまたきっとあるでしょうし、まあ、結構スパンが短いですね、今回ね。はい。だからもちろん出ようとは思ってますよ。はい。出ようと思ってるし、もちろんオーディションに行きたいわ、行こうと思ってますし、審査員やろうと思ってますし、それももちろん考えてるんですけど、もちろん進めるつもりですけど、そうですよね。そうなんだよな。
ここでやっぱ気になるのはやっぱ俺もそうなんですけど、やっぱり瓜田純氏との、うん、いよいよけじめをつけるっていうのは頭に念頭にね、あ、いよいよこの時が近づいてきてるなっていう感じは受けているんですけど、うん、それがどのタイミングでやることになるのか、うん、またどういう、まあね、もうストーリーはもう皆さん知ってることだから形でねやらせていただけるのかっていうのはちょっと気にかけていて、だそれをまあね、いろんな意味でまたもう一歩進む意味での次回のオーディションにもなるだろうし、でそこを含めてね皆さんには楽しみにしていただけたらなと思ってるし、もう大人のね男同士のけじめだから、うん、なんか変な煽りももちろんないですよ。まあちょっとねみんなは緊張感が高まるみたいなんですけど、うん、僕の中ではね本気でいよいよぶつかり合えるんだなっていう、なんかワクワク、前も言ったんですけどワクワクもやっぱあるんで、そこも含めて、まあ、今回ね純子も勝ったしね、そう、うん、いい試合がいっぱいだったね今回ね。僕ね全部まだ見れてないんですよ、ちょこっとちょこっとつまんで見たぐらいで、見れたぐらいで、だからその辺もねこれからどんな、これから見れるのかな見れないのかなちょっとわかんないんですけど、でもなんかすごくいい試合だったり、予想外の展開だったり、ハラハラドキドキのねブレイキングダウン6がねいよいよ幕を閉じまして、でまたブレイキングダウン7というのにまあ話が進んでいくというようなストーリーがこれから起きていく感じになります。はい、まあ、そんな形で、あとね僕がやってる方のね、代表させてもらってる喧嘩バトルロワイヤル、うん、これもねいよいよシーズン3ですよ。もうそんなこんな言ってたらシーズン3のオーディションがもうね近々始まって、また1回戦2回戦と、もうねシーズン2の方は優勝者までも実は決まってるんですけど、これが今から公開されたりしていく感じで、うん、そんな形で話が進んでいくっていう風な感じですかね、うん、まあ今回今日はそうだな、うん、久しぶりにまたねこうやって座って撮らせてもらって、まあ、とりあえずブレイキングダウン、6、まあ、無事中村勝つことができました、ありがとうございました。で、あとね、スポンサーさんだ、そうそうそう、ちょっと待っててくださいね、うん、まずね、まず短パンの方からいこうか、こちらね見えるかな、じゃあスポンサーさん、今回僕の方にスポンサーに入っていただいた企業さんですね、はい、こちらの企業さんになります。ちょっとね今画角的に読み上げるのはちょっと難しくて、ちょっとその分見せてちょっとご案内するような形になりますが、こちらのスポンサーさんが今回僕と一緒に戦っていただいた、企業さんたちになります。はい、ちょっと見えるかな、今ねちょっと言葉で読み上げたいところなんだけど、ちょっと角度的にこう顔が出せなくて、はい、指と刺しながらも持ちながらだからできないんで、ちょっとこれで見ていただけるような形になりますが、応援ありがとうございました、本当にね感謝しております。これからねもっとね目立てるようにやりたいと思ってますんで、このスポンサーさんたちにも感謝をしながらも、またね随時次回もね、このような形でまずは後ろのバックプリントね、はい、こちら見させてもらいますね、このような形で中村入場していました、はい、で次回もねもちろんねこういうの着てやってきますんで、まあ、ただねちょっと単発な契約な現状もので、あれなんですよ、ちょっと服がまた変わっちゃうかもしれないんだけど、そうなんですよね、でも一応こうやってその都度ねまた応募をかける場合もあるし、もしかしたらねいよいよ年間契約なんていう話も、もしかしたら問い合わせた際に出てくるかもしれませんが、もしその辺もよろしかったらご検討いただけたらなんてこともあります、はい、ちょっとね中村ね何も見えなくなっちゃって、カメラの入ってるかもよくわかんないんだけど、これ入ってるかな、これ大丈夫だ、大丈夫か、まあそんな感じですよ、はい、大丈夫でしたかね、まあ、多分大丈夫だと、大丈夫だったと思いますよ、はい、まあ、一応そんな形でね応援いただいてありがとうございました。はい。で、最後ね、どうしようかな。そうだね。今ね、ブレイキングダウン熱って、あ、そうそう、ブレイキングダウンね。これも言っとくよ。
最後にちょっとまとめて話させてもらうけども、あごめんごめん、もう一回言うわ、最後にまとめて話させてもらうけれども、まあ、今回、ブレイキングダウン6のオーディションだとか記者会見で、まあね、いろいろトラブル的なね、まあまあ、事件というか、まあ、そういうのが起きたわけなんですけど、うん、まあ、僕はそこにも意見少し話させてもらうと、まあね、僕も喧嘩バトルロワイヤルっていうのを運営してるから、余計また人の振り見て我が振り直せじゃないけど、やっぱね、もうそういう段階はちょっと過ぎたのかな、ちょっともう僕の毛並みというか気配で感じ取ってる部分であるんですけど、まあ僕はそうじゃないですか、そもそも煽りなんで喋りでも十分煽り対応せるし、まあ、変だし煽りでいろいろあれしちゃうよなんていう勢いで僕は、まあ、喋りで、あれがこれでそれしちゃうよって思ってるぐらいの考えがあるから、正直ね、まあ多少のものはいいんでしょうけど、でもやっぱそのなんか過激なことをやったやつほど出れるみたいなのはもう正直ダセーよ、悪いけど、ダセー。なんか、まあ今回はね、ツンツン豊島がね、おでんツンツンしてさ、ね、お前が一番ツンツンしてるよ、なんて俺言っちゃったけど、一番ツンツンしてりゃいいってもんじゃやっぱなくて、それ以外にさ、もっとインテリジェンス使うところがあるんじゃねえのかなってやっぱ思ってる部分がやっぱあって、そうは言ってもさ、その皆さん、まあ本当にね、俺わかんないけどさ、あのひな壇にいる人たちも何かされんじゃねえかっていう不安感を持ってる人たちもたくさんいると思うんだよ。おでんがあればかけられたりさ、コーラかけられるかもしんねえしさ、ね、かけた日には本当許さねえよっていうのは思う部分があるし、まあ俺もその気持ちでいたしね。だってさ、例えば俺のこの赤いスーツにかけたら悪いけど本当に殺すよって思うしさ、本当にね、その中に例えば形見のものとかさ、自分の死んだね父親からとか母親からとか、そういうものをもら身にまとってるものに対して何か傷つけられたとか切られたとか、そしたらもう本当にそんなオーディションどころじゃねえだろうって話にやっぱなるから、まあ、そういうことを考えるとやっぱそこのセンシティブな部分に影響を与えないようなことってのはやっぱ大事なんだなっていうのはよく改めて感じたし、まあ余計そうすると中村の喋りっていうのが有効化されていくなっていうのはちょっと感じて、そうですね、有効化されていくなってちょっと思って、でそこの喋りの部分をね、いかにこうまたハートフルにねしながらも、そのやっぱり緊張感っていうものがあるだろうし、なんだ、再生が伸びればもう変な話半殺しまでした方が勝ちになっちゃったら、もう最後本当に人亡くなるよって話になるわけで、やっぱりだそこをちょっとね、いよいよ考えなきゃいけないんだろうなっていう時代に入ったなっていうか、別にブレイキングダウンだけの話じゃなくて、そういう系っていうのがただただ盛り上がっていくっていうのはちょっと違うのかなっていうのはちょっと感じるようになってきました。はい。まあ今日はそんなところかな。まあ、そこも含めてね、これからどういう風にね、いろいろな舞台が変わっていくのかな。毎回警察が乗り込んできてなんてやってたらやっぱ切れないだろうし、まあ、そういうところも含めてね、成長していくんでしょうね。トライアンドエラーっていうのを繰り返して。そこもまたね、逆に言うと見どころだろうし、それが伸びしろだろうし、そこでみんなのこのまた戦いへのストーリーができていくわけだから、だからまたそういうところもちゃんとね、やるんだろうなきっとな、まあそんな形で、まあとりあえず無事に中村、この赤いスーツに似合う勝利を収めさせていただいたことにまず感謝いたします。そしてまあ画面越しの方で、ね、応援してくださった皆さんありがとうございます。中村負けろよって思ってた方ありがとうございます。そして、なんだろうな、中村何泣いてんだよなんてね、センチメンタル中村やってんだよなんて思ってくださった方ありがとうございます。はい、そんな形で今日は、終わろうかなと思います。いずれにしてもね、また近々登場することになるかもしれませんので、その時にはまた期待してください、中村のこれをね。はい、じゃあそんな形で終わりたいと思います。
バンバン。